やいや読めるだろ。ういちの浜名湖鉄板塾よいしょ。福岡県柳川市にあるボートネサ養成所にやってまいりました。はい、やってきました。来ましたよ、ついに。一応ウイさん、はい、一応触れてもらってますか。あ、だって俺ほら、ね、いろんな動画でやっぱ何回も見てるから、はい、ここの制服でしょそうなんですけど、一応僕着替えてきてるんです。もう本当失礼な話ですけど、エロいでもこれ外観とか見てくださいよ。なんかちょっとすごいですよね。あまりに広大すぎてびっくりしてますけれども、目の前には水面もありますし、ね、で訓練者がもう走ってますから。まだ9時前ですよ。あ、そうだ、モーニングでももうやってるか、やってるいろいろモーニングやってると思いますけれども、さあということで、なぜ来たかというと、はい、5月5日から開催されるレディース VS ルーキーズに向けてボートレーサー養成所を回って、うん、まあ、ルーキーの今を紐解こうではないかと。なるほど、はい、お付き合いいただくのはこの方々です。どうぞ。おはようございます。おはようございます。おはようございます。もうルーキー中のルーキーを見に来てるっていうのルーキーです。ルーキーとほど遠いルーキーです。レジェンドです、レジェンド。寒い寒いでございますけど。寒いございます、ここは。そうなんですよね。実はですね、あの鉄板塾にお二人はもうよく出演されてるんですけど、一緒にこう共演するのが初らしいんですよ。本当ですか。一緒に現場でっていうのは初めてですね。ですよね、はい、なんて呼び合ってるんですか。先輩です。先輩でも同期でしょ。いや同期です。同期ですもんね、完全なる。訓練時代はなんとか訓練生って呼ばなきゃいけないから、お互いに、うん、今村訓練生、鵜飼訓練生。現役時代はじゃあどうだったんですか。名前で呼んだかな。名前で呼んだかな、私。はいとか嫁でもないのにマチコさんの話聞いてたら、何かがどうにかなってたらここはこうなってた可能性。ビビッと来たことは一回もないです今回の鉄板塾は、未来のボートレーサーが集まるボートレーサー養成所に番組初潜入。レールに包まれた訓練の中身を大公開しちゃいます。さらにはウイチさんが水面へ、奇跡のモンキーターン炸裂なるか。今シリーズは4日間連続更新、よろしくお願いします。福岡県柳川市にあるボートレーサー養成所は1年間の全寮制。現在は133期134期のおよそ70名が日夜訓練を行っています。教官が、教官の方がいらっしゃいますよ。教官の方が、多分この教官をね、訓練生はピリピリなんですよね。あら、藤尾くんじゃないですか。藤尾くんって言っちゃダメですよ。ダメですよ、藤尾くん。原田教官です。ついつい現役の延長で。すごい。原田教官は後輩に値するんですよね。そうですね。もうお二人は僕が物心ついた頃からもうスターベースで。そういうこと。大先輩。今日だけは教官として今村君。こうやってしなきゃちゃんと。気をつけしなきゃ。はい、よろしくお願いします。むちゃくちゃ可愛いじゃないですか。案内してくれる原田教官は、限界のドーベルマンと呼ばれた元ボートレーサー。今村さんや鵜飼さんの前ではタジタジですが、訓練生には自身の経験をもとにした実践的な指導をしているんです。実はですね、ボートレーサーこれ養成所には2つの競争水面があるということなんですけども、こっちは一水面といいまして、ちょっと広いんですよ、うん、でこっちはその模擬レース、実戦に沿った練習をする水面ですね。言っちゃ悪いですけど、レース場よりいいですから水面は本当ですか。いや本当に。で私たちの時は元スコでやってたんで、水面もすごく悪いんですよ。もう午後なんか乗れる状態じゃないんですよ。でどっかよそに午後でも乗れるようなところにっていうんで、この柳川の大和っていうところにしまった。そういうことだった。そうそうそう。もうお昼からは整備とか学科だったもんね、ほとんどね、うん、もう乗れないから。そうですそうです。あ、そんなすごいんですか。ま、はい、っすぐに行けないんですよ、目標物がないんで。あの山とか、あの木とか、練習する環境としてはもう全然違うってこと。抜群に違いますよ。蝶よ花よと育ててます大事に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 。ういちさん、実は養成所に来たらぜひやってみたいことがあったんですよね。エンストした選手が、あの
木のオールで進む。パドルってパドル。パドルですか。ちょっともう本当体験してみたくてですね。そんなこと体験したいですか。まあ私は使ったことないですけどね。素晴らしい。で一回もそれはそうですけど、ほとんど使ったことない。今回はですけど、うん、特別に体験させてくれるみたいです。素晴らしい。素晴らしい。やりました。ウイチさん念願のパドル漕ぎ体験が実現です。一行は体験をさせてもらえる第二水面のピットへ。整備場。整備場。あ、整備場。これはもう簡易整備場で、まあでも一応ギアケースとかバックラッシュ程度ですけど、まあ、ああそういうことですね。全然できますけど。スリット写真のやつまである。そうなんですよ。ダレリ、つくせりで。あ、こういうのも元巣ではなかったんですか。ないないない。全然ないです。待機室までありますからね。元巣はバスでしたから。バスで待機。そうそうそう。そうなんですね。他にも教官が訓練生の走りを見守る競技本部には、スタートやターンが即座に確認できる画面が複数台あることや、陽光装置が設置されているなど充実した設備が整っているんです。わ、ボートたくさん並んでますね。今は1人に1席。二小隊の頃はまだ人数が多いんで2人で1席ですね。そうですよね、はい、だからこれ2人で1つをこの、はい、うわそうか、はい、減っていくわけですよね。そう、上に上がるにつれて、はい、訓練生は入所後定期的に行われる判別試験に合格できない場合には即退所という厳しい世界なんです。今村さんと鵜飼さんがペアになるっていうケースもあるんですけど、はい、まあ、今村さんのハンドルに鵜飼さん乗れって言ったら鵜飼さんも激怒します。あ、そうか、ワイヤーの緩さとかも硬さとか違う。すごくハンドル硬かったじゃないですか、はいはいはい、だから言われてるんですけど、で実を言うと訓練自体多分一番軽かったんですよ、指1本出ますよね。これワイヤー今張ってるじゃないですか。サラダさんの感覚でこれを言ってくださいよ、ちゃんと他の後輩たちみんな、いや今村硬いんやって言って、もう訓練がもう全員ガチガチですよ。だからここを卒業して練習行った時に硬くなってきて硬くなった。それを言ってください。いや、でもでもね、でも何百人がそれで泣いたことか。違う違う違う。でもやっぱり今白井英二も先日本当に話したんですけど、だんだんちょっとやっぱ硬くなってきてるらしいんですよ。へぇー、元気に言って乗れるのよ、それでこの人は大体やっぱ限られた人しか指差して怒られない。普通の人は軽くしてみたり重くしてみたりずっと考えて乗る。私ももう最後の最後までいろんなこと考えながら。それ俺考えてないみたいなこと言ってあんたはできるんやってでも設備がすごくいいですよ、うん、やっぱ昔に比べるとってことですね。気になったんですけど、ここってナイター照明はないじゃないですか。ナイターの練習っていうのはないってことなんですか。ないです、はあ、それはやっぱない。じゃあぶっつけ本番なんですか。ナイターね、急なダジャレ入ってきちゃった。座布団取り上げますよ、はい、すいません溜まってたのにね、さあということでいよいよ手漕ぎボートを体験しますが、あ、素晴らしい。せっかくですけど実際にモーターで走るボートに乗りたくないですか。あれ、ちょうどなんか免許持ってそうな人が3人ぐらい、ね、え、私に乗れと、はい、それは現役やめて乗ってないっすよ。本当に一度も乗ってないっす。でも前に人を乗せて走るぐらいいいですか。どうぞ。ご自由に。ご自由に。よかった。いや、向井さん、向井さんは。私は乗らないです。すごいことになりました。なんとレジェンド今村豊さんが再びボートに。ということでまずは全員でレーサー服にお着替え。すごい、なんかスノーボードみたいだ。これを選手になったら自分でやるんです。あ、もちろんね。動かないんだけど。動きます。これがだからこういうふうに左に回るんで、こっち側から船が突っ込まれた時にここがこう守られるように、船がこう来た時にこういう感じで。ふざけていたウイチさんもヘルメットをかぶると真剣な表情に。さあ
準備万端。まずはウイチさんと今村さんペアでペダルこぎ体験スタートです。どこに行く？危ない危ない危ない、これもう落水したと思った。今どこから出てきたかが見たかったんですけど、ここです。あまあ、ここ見てください、アタッチメントがあるんですよ、はい、ここに入ってるんです。これあ本当だ、片側ばっかり漕いじゃうとどんどん曲がってきますので、ね、両方で漕いでください。めっちゃやりづらいよ。いやもう行っちゃった行っちゃった、ね、もう行くんですか？行っちゃいます。もう行っちゃいましたね。行ってください。うかいさんが外しちゃいました。すごい絵ですね。なんか漕いで、あ、やっぱ持ち帰るんですか？結構向こうまで。まっすぐ行けない人、帰ってこれない人は、こうやるんだよっていう指導が。これで、これで。これしないじゃないですか。今村さん行っちゃいましたね。早く帰っておいでよ。今村さん何やってんだろう、あれよくわかんない絵面になってんだよ。あ私元巣の時にこれ帰ってこれなくて流されて、元巣はすごい勝ったじゃない。そうですね、帰ってこれないですね。そうで岸にボーって流れてっちゃって救助艇で帰ってきた。お前戻っていいですか？私バックで戻ります。何でもいいから戻ってきて。パドルの技もあるのね、揺られて相手そのまま前前に。ウイシさんどうすか？しんどい。あでも来た来た、近づいてきた。あうまいうまい。すごいです。あでも今村さん全然疲れてないですね。明日来るの。明日あちょっとそれも見たいです。あれ見たいです。これは本物のあれですか？本番はこれとは違います。あ、そうなんですね。一斉に外れる装置がついてます。で、これは引っ張らないと外れないです。で、これ引っ張ると、ストッパーが抜くんで。はあ、なるほど。休んでるんですね。思いのほかしんどかったもんですから。見てたらやっぱりパドル。って書くじゃないですか、この面が直角じゃないんですよ、はいはいはい、それがこうなってるんですよ。早くこうなったりこうなったり。次の新入生にちょっと見といてほしい。教えるめんどくさいんで。教則ビデオとして焼いてここに進呈しようよ、今のシーンは。でこれからねボートレーサーを目指す生徒の皆様、ぜひ今のね教官のお言葉、そして今村先生のお言葉参考に、これからプロを目指して頑張っていただきたいと思います。教則ビデオになるかは分かりませんが、ウイチさんが綺麗にまとめたところで、続いてはイケアさんとウカイさんのペアお願いします。よいしょ。ウカイさん何年ぶりですか？わかんない。あでも私最後の方エンジンかけれなくてよくパソコンでこいでたから。はい、こいでください。お願いします。おあ、重いやっぱ。漕いでない。鵜飼さん漕いでない。選手の方がまっすぐ進むんですよ。僕ら多分慣れてないからとか。そうですよ。そのまま一番まで行ってこい。エンジンかけたくなった。見てください。誰も見てない。どうせまた。ひどいもんやね。見なくなる。でもとにかくやっぱり打ちなりする、ね、しないと。見なさいよ、ちょっとこっちを。頑張れ。いや頑張れじゃないんだって。いやしんどいなこれ。原田教官、鵜飼さんのパドルはいかがでしたか？いやもうさすがでございます。弱み握られてるんですか？なんか握られています。これ普通です。素晴らしかった、はい、次回レジェンド今村豊引退後初のボートへ、現役さながらのモンキーターンを見逃すな。
さあここからはボートレース浜名湖で開催されているレースを予想していきます。今回も誰か一人でもレースを的中すればスペシャルな視聴者プレゼントがゲットできます。今村さん、はい、こう柳川に来たら、はい、なんかもうぜひ食べた方がいいってものがあるって聞いたんですけど。うなぎです。うなぎが美味しいんですよ。うなぎですか。はい、なるほど。うなぎ。なんか食べたくなってきました。ですよね。どんどんその要はもうポイント貯めて、それうなぎをみんなで食べようじゃないかと。よし。ちょっとモチベーション上がるんでしょ。ちなみに牛さんは食べられないと。なんで。お帰りになる時間があるので。は。今からじゃあ僕何をやるんですか。あの僕らにうなぎを食べさせてあげようのモチベーションであやってらんねえよと。それいいよ、純粋にじゃあボートレース楽しみますよ僕は。そうですね、はい、でも植地さん当てていただけると我々もちょっと得しますので、とりあえずこれから今やりますので浜名湖の7レーススタート展示見ていきましょう。あ、風は向かい風。うん、安定はついてるね。ちょっとね天気は良くないです。やっぱ今日一日荒れてます。予選競争のスタート展示、進入内から1番、2番、3番、4番、5番、6番です。ちょっとスタートがなんか届いてない感じですね。増田さんは。行けてましたけど、噂の7号機じゃないの。増田さんが7号機。増田進むじゃなくて増田進まないになってるってことよ。進んでたよ今。増田進んでたとはいえよな、これとはいえですよ。ここからは5月5日から浜名湖で開催されるレディース VS ルーキーズバトルのお話へ。大会の主役となる女子選手、ルーキー選手の最近の印象、今村さん、鵜飼さんにお聞きしましょう。女子レースの方がニコス・マクリン選手とかが多いんですよね。女子選手の方が思い切りいいなと思いますよ。あ、まあ、男子選手、男子選手はどちらかというともうセオリー通りにレースをしようというね。すごくスタートがばらついてくるイメージはやっぱり女子レーサーの方が大きいんですけど、はい、遅れたくないがために早く起こす、でアジャストして合わせに行くっていう。あ、ははは。そんな中で全速で行けちゃった人がピューンと抜け出てマクリーに行っちゃう、はい、どうかな。でも女子の方が一発外からの勝負のできる選手がいる。はは。男子の若い選手が来るじゃない。その時は6コースでもあんまりスタート行けないんだけど、女子はもうスタート一気ですごい大穴出したり、まあ、男子の若い選手の方がそれができないかな。あ、女子の方が思いっきりいいスタートいく。そう、男の人と一緒に入ってても一、はいはい、人だけもこんなスタート行ってうまくいったりしますね。レディース対ルーキーのレディースがもうとても戦えそうなメンバーが揃ってるんで、誰が来てもおかしくないようなメンバー揃いで、すごくチャンスはルーキーに勝てる気がする。これあれって意識するんですか、レディースとルーキーズ あのポイント争いみたいな。しますよ、しますよ。だから日頃あんまりね人のことは応援しないんだけど、女子は女子で応援し合ったりあんまり人のこと応援しないけど、現在ボートレース浜名湖公式ホームページではレディース VS ルーキーズバトルに向け特設サイトがオープン。団体戦のルールや団体ポイントが確認できるほか、出場選手の紹介やプレゼントキャンペーン、スペシャルコンテンツも盛りだくさん。ぜひチェックしてみてください。そして今年70周年を迎えるボートレース浜名湖記念特設サイトがオープンしたほか、70年の歴史をたどる動画も公開中。今後も様々なコンテンツを用意していますのでお楽しみに。それでは皆さんの解明を見ていきましょう。はい、私できました。はい、増田さんを抜かしましたね。回答的にも若干良くなるかなっていうところがあります。番組に若い女の子が出てないから、ええ、もうあんまやる気ないあ、それ岩村さん、まあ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 そうですね、はい、必ず船家に絡めておけっていうぐらい。あ、そっちの方ね。そうですよ、変な方プライベートじゃないですよ。なんで俺が岩村さんのプライベートじゃん。若い子好きだからってで、鵜飼さんが135ボックス。ここ結構みんなエンジン良さそうだね。この5もね悪くない。いつこちゃんの、ね、そうなんですよ。あの時良かったじゃない、ね、良かったです。いいエンジン揃ってる、いいエンジン揃ってると思います。鵜飼さん、
江戸川でよくやる買い方ですが、インの頭だけ外して 2,3 着につけるとこれで配当が十分狙えるので、あとはもう 2,3,5 どれが頭になってもおかしくないかなと思いましたね。4人とも1号艇が苦しむと予想し、ご覧の買い目に。的中すればうなぎが近づきますよ。日刊直前予想、 PDF 新聞がリニューアル。どちらも見やすく情報量を増やしたリニューアルになり、船券予想の大きな味方になること間違いなし。特に PDF 新聞は前日の夜からボートレース浜名湖ホームページにて配信し、レース予想を楽しめる内容となっています。配信はボートレース浜名湖公式ツイッターでお知らせしますので、ぜひフォローしてください。その他はボートレース浜名湖ホームページまたは概要欄からご確認ください。それではいよいよ発送です。もうやってるみたいな。増田さんも離れから危ない感じだったけど。本当だね今。あの離れ重要なのに。ね、ちょっと。ね、向かい風。ああ、強いですね。向かい風ですよね。そうですね。向かい風。第1コーナーはそんなに乗りにくくないと思うんですよ。1号艇絶好枠増田が1番人気、3号艇松尾満がそれほど差がない2番人気となっています。進入1から1番、2番、3番、4番、5番、6番です。前を押せながらの旋回、4号艇岡部開いて V リア回していくが、2番手は2号艇樋口が前、3番手4号艇岡部、上位の体型5番、2番、4番、後方3号艇、これうなぎ飛んでったな。3連単5、2人の組み合わせ、106.5、4、2は169.8倍、シリーズ2日目、まくり出しとまくり手の連勝となりそう。5号艇脇健太、最後の直線2番手2号艇樋口勝ち取った。3番手4号艇岡部、5、2、4、1着で5番の青木源太がゴールイン、2着は2番の樋口、三着四番岡部がゴールイン、三番松尾、一番増田、ラストで六番の石木がゴールイン。まあ、とりあえずスタッフのテンションがだいぶ下がってるので、我々頑張りましょう。はい。なんで？スタッフも食うんですよ。聞いてないですよ。待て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 、みんな食うんですって。全然計算ができない、計算ができない。だから俺は今何のためにやってるの。今村さんにそう言われたら、いや当て言ってますよ。これは4を切ってる時点がおかしいです。やっぱり元 A 級ですから。いや、ダメ、切っちゃダメです。切りどころが難しいレースではありましたよね。はい。残念ながら的中できませんでしたが、今回も鉄板塾電話投票キャンペーンを実施中。ぜひ次回をお楽しみに。ボートレース浜名湖では今年度も電話投票キャンペーンを開催。毎月抽選でプレゼントが当たりますので、ぜひお早めにエントリーください。そして電話投票キャンペーンにエントリーすると、レディース VS ルーキーズバトル期間中、電話投票で5000円以上購入の方にボーナスキャッシュバックや浜名湖特産品が当たるプレミアムキャンペーンも実施中です。また新規エントリーされた方にはオリジナルクオカードが当たるキャンペーンも行っていますので、ぜひぜひたくさんのご応募お待ちしています。さらに4月1日から9月30日まで、
ボートレース浜名湖で実施するレースの累計購買金額上位の方を宿泊付き観戦招待ツアーにご招待。皆さんのエントリーお待ちしています。大会期間中の予想会はこちら。予想会のプロ VS 元レーサーという従来とは一味違う対決をお届けします。お楽しみに。